危ないよ、出てるよもう。いいんじゃん。触んない、そこ触んない。誰かに殴られてる風なボフって音が鳴った。あとちょっとずつでいるのか。もうやっちゃっていいんだよ、少し。そう今日何作るの？今回は何作るの？どうもレイヤです。今回はビーフシチューを作っていこうと思います。今そのための火起こし中です。火は安定したの？うん、結構安定した。じゃあもうやっちゃう？やっちゃう。じゃあ鍋。なんか虫の卵みたいなのある不安なんですけ鍋のします。ど、なんかグラグラしてる。グラグラしてない。これだからこれのっけたの。虫の卵があるからグラグラするんじゃない？違う。油を敷いたよ。油を敷いて、次は何をするの？野菜を炒めます。野菜を炒める。結構いいね。目が離れてて。たまにね。なんで離れなきゃいけないの？あ、お芋入ってる。芋先やっちゃった。お肉も飛ばせた。見てて火を。分かった、オッケー。オッケー、バブリーケツカッチ。オッケー、バブリーケツカッチ。オッケー、バブリーケツカッチ。オッケー、バブリー。オッケー、バブリーケツカッチ。こんな感じね。皆さんのスイカに似てるけど。途中から近くなるんでね。お肉も入れようか。俺が入れる。入れるよ。見して、そのビーフシチューの素。水入れたらあんまり痛くなくなる。ちょっと火の管理してね。火の管理ちゃんとしてるよ。まだだ。今聞こえちゃう。
たれたらやばくなるんじゃね？ね。ね、パパ、目と鼻って通じてるよねちょ。っと煮込みます。お肉に火が通ったので、この粉を入れていきます。少し糸離して。まだまだ。まだまだ。まだまだ。ただだね、これなんだかわかんない、これじゃ。ドッグフードみたい。まあ、抜かしたことないからドッグフードなのかわかんないけど。とりあえずいいかな。もういいよいいよ。半分入った？うん、もういい。全部入っちゃうじゃん。これ開けてみて完成だったらいいですね。開けてみましょう。いいかな。匂いもしてるしな。超いい匂いやん。できましたね。結構とろみがある。超熱い。で完成ですか？はい、完成です。いつものはい、で作ったやつを実食。これ結構美味しそうですね。あらら。熱っ。まあいい、焦んないで。いいんだいいんだよ。食べてみて。味は？食べてみます。いっぺんに口に入れてダメだよ。熱いでしょ。結構美味しいです。でも熱い。動くな、急に動くな。蜂がいたね。やだ、すごいやだ。美味しい？うん、はい、美味しいです。で今回もバッチリでしたか？はい。グッドボタン、チャンネル登録お願いします。